こんにちは。はい。今日はですね、こちらでございますよ。はい。イングランド代表ですね。2324の、はい。まあ、フーディーです。はい。はい、いろんな名前がね、今ね、大混乱。現場は大混乱してます、うん。というのもですね、ある人たちはフリーズフーディーという。ある人たちは、ただのフーディーという。まあ、フーディーです。フリーズって僕の中ではですね、もっと化学繊維っぽいというかですね、あったかフーディーみたいななんじゃん。モフモフしてるやつ。なイメージなんですよ。ないけどこの辺に。ただこの人こういう普通のですね、コットンっぽい、スウェットみたいな、うん、日本人が好きなやつね、生地です。で、ただどっかにフリーズ書いてあったらフリーズ、しかもこの商品タグにもですね、OHFLC みたいな、フリーズだろこれみたいな最後が、うん、フーディーって書いてあるんですよ。わかんないんですよ、商品名はですね。これがですね、海外から入ってくる時のですね、醍醐味でもありますよね。よくですよ、例えば映画とかで、ね、入ってくるじゃないですか、日本に、はい。名前が全然違う時あるじゃないですか。あります。わかる、ね、例えば、うん、アナと雪の女王って、アナ&、フローズンプリンセスじゃないからね。向こうフローズンだけしかないからね。うん、そういうことですよ。だそういうふうに変えてるわけで、私たちも。変えながらも、んって言いながらも、しょうがないじゃないですか。うん、はい、あるっていうことなんで、そのためのこの動画なわけですよ、皆さん。いいですね。はい、それでお伝え、なるべくお伝えをすると、こういう生地ですよと。普通の、なんていうんですかね、スウェット生地のフーディーとなってます、うん。でですよ、一番のポイントは色ですよ。ね、これ、俺結構好きなんだけど。そんな良くない？普通に。なんかでかく見える。あ、この色でね、サイズをいつも先に言えって言われてて言わないんですよね、私が。それで怒られるわけです。サイズは S、 海外サイズの S を着ておりますが、ちょっとゆったりめですね、おっしゃる通り。ただわかるでしょ、ほら伸びる、伸びるというか、まあ普通こういう生地って伸びるじゃないですか。その伸びない生地じゃないので、うん、なんでしょうね、これわざとゆったりに作られるんじゃないの、フーディーだから。あんまり、はい、でこれね、フードはこれ、ね、こういうタイプなんですよ。フードの内側が、うん、この裏地じゃないんですよ。また違うんだ。裏地、フードの裏側も表地と一緒ってこと、うん、2枚張りっていうか になってるフーディーで、こうやって立たないやつ、柔らかめ、こういうこうやってね、閉じちゃうやつ、うん、そういう感じ。まあまあそれはもう好き、お好きな方ってね。ポッケですね、こっち貫通型ですよね。はい、にございます。ポッケの裏からもこの、まあ、スウェット生地というかですね、ちょっと肝をしてね、なんていうザラザラするタオルみたいなね、生地になっております。コットン60、ポリ40。さあどこで使われてるか知ってます？はい、知ってんのかい。インドネシアって言ってほしかったわけですよ。違うね、中国製でございます。はい、いいんじゃないですか。いいんじゃないですかっていうのはですね、え、中国でした。中国でしょ。え、何と思ったんですか。いや、中国です。で、最後に最初に戻りますよ。色、色の話、これ大事なんですよ。常にこのやっぱりね、ヨーロッパ系の商品が出た時にやっぱ差し色ですよね、これ問題になってくるんですよ、うん。今回この色、あなたは知ってると思いますけど、覚えてますか。ちゃんと発音しないと先生怒るよ。アースレッド。何？いや、アースレッド、お前、アース、アースって噛んでくださいね。つまりですよ、地球赤ですよ。地球の赤。地球の赤ってどこですか。地ですね。あ、え？まあまあ作りますよね、企業って。そういうカラーを、つまりこれピンクじゃないってことは言いたいんです、僕、うん、レッドなんです、あくまでも。なんでレッドですか。イングランドの。そうですよ、イングランドってレッドなんですよ、基本的にはローズの話なんで、うん、赤くなきゃいけないんですよ、そのイメージとして、うん、ピンクであってはいけないわけですよ、彼らはね。で、だからアースレッドと、あくまでもこれはレッドですよと、うん、いうことだと僕は解釈した、うん、解釈の問題だからね、これ別に俺の解釈だから、みんなさ全然違うって方もいるかもしれない、そういうことでございます。で、こちらもあれでしょ、沖縄のあの島の某先生が好きなやつですか。これは違う。あ、長袖やパーカーは違うかな。そうだよね、沖縄暑いもんね、うん、ってことは何、どっち北系。あ、これ知ってる、好きな人、これ。え？あの、某、近県、この近県にいる、うん、あの、M 先生が好きと。これかな？いや、もう、フーディーズ大好きだから。あ、そうだっけ？もう、俺、これやばいな。これ、
え、M? 暴露系 YouTuber になっちゃった。どの M よ。いや、もうみんなの知ってる M だ。その M じゃない。どっちどっちになってきて。ダメだよ、絶対言っちゃう。もうなんか資格が放たれるかも。 C 県なのか M 県なのか、資格が放たれる可能性があるとあんまり言うと気をつけなさい。ちょっと今後ですね、自制していかないとですね、暴露系 YouTuber ってしてですね、炎上しちゃったら大変なことになりますね。言うのやめます。はい、いいですか。こういうフーディーですね、まあ各チーム出ると思いますけども、まあイングランドがいち早くというかですね、まあ出してきたと、まあ、うちがいち早く入れてないだけであって順番は分かんないですけどね、まあ各チーム出てくると思いますけども、非常にですねよろしい、なんでしょうかね、カラーがちょっと尖ってるじゃん。これはいい、いいでしょ、うん、すごい目立つじゃん。やっぱイングランド好き、まあ前も言いましたけど他の動画でイングランド結構人気ございますんで、ここだけの話ですよ。イングランド好きな方はですね、おすすめの商品となっております。はい。それでですね、前も言いましたよ。この動画は俺が絶対年内に公開しますんで、年内中に2023年ですよね。はい。だから口が裂けても2024年のことは言わない。なんでかというと、2024年のことをですね、もう前撮りしちゃったわけですよ、僕。はい。明けましておめでとうとか、ここだけでも大人の話でいいですか、うん、するわけですよ。そう。今年はこのことやるぜとかって言ってるのが、今頭にあるけど、それを今ここで言っちゃったらおかしい話になっちゃうじゃないですか。時系列的に、ね、時系列的にこれ難しいんですよ YouTube ね。やったことある人、まあ皆さんやってると思いますけども、今の時代の人たちは多分ぜひですね、そういった苦労裏側もです、ね、考えていただけると面白い。確かに面白そんなのもあるのか。そうですよ。だからライブとかショートとかの方がサクサクいけるわけ。その場で投げられちゃったんですよ、うん、僕みたいな取りためてうやうやれって公開してる人はですね、公開の順番間違えると大変なことになるわけですよ、はい、終わりなんだよ。ぜひご理解をいただいてですね、また来年もですね引き続き見ていただければと、まあ、来年の目標とか、目標ってかですね、 YouTube の目標ですよ、会社の目標じゃないですよ、はい、その時のお正月にですね言いますんでね。じゃあ先に言っちゃうだけで、なんですか、言っちゃう、ちょっとだけ言っちゃうけど、お年玉ありますから今年なんと。いいんすか。 YouTube 企画で、YouTube、お前いいんじゃねえよ。 YouTube の企画だよね。1月1日暑いですよ、みんな先に言っとく。1月1日どっかのタイミングで僕がですね、はい、30分から40分間だけアップする動画があるんですよ、うん、その中でまさかのクーポンコードをお伝えします。それ入れるとすごいことになるし、なんか1月のお買い物がめちゃくちゃお買い得になるっていうクーポンらしいよ。いいのだよチラチラ。いいですか。それはですね1月1日で、まあ見ていただける方がのためです。そのためにはやっぱ下の方のチャンネル登録ボタンを押していただくとですね、プッシュ機能とかでたまに誰々が上げたよなんて来る、うん、ちゃんと登録されてますよ、ちゃんとね、うん、設定するとそうすると間違いなくその動画見れますんで、はいはい、いいですね、うん、その動画見てクーポンコードをゲットして1月中はお買い得にお買い物をしていただくと、これが今回の企画でございますね。いいですね。はい。というわけで今日ご紹介したのはこちらになりますよ。見るな。こっちを見てください。いいですね。こっち側でございます。イングランド代表の2324の、なんて言えばいいのかじゃあ、フリースティ？フリースでお願いします。フリースフーディーのご紹介でした。カラーはアースアルフレッド。待ってますので、よろしければ見てみてください。では、バイナラ。